今年3月の殖産でしゃバラせねえ、絶対バラせねえ。バラせねえ、絶対バラせねえ。うわー、なんか嫌な感じ。おう、危ねえ。こういうひねくり返り方やだ。もうね、今日はね、無理しない。ずり上げる。おっと、これ。よし。玉みをしまって。持久戦を覚悟する。よっしゃー、入ったー。あ釣れたのは今季初の57センチの量系のブラウンだった。
そしてこの日を境に神道の釣りは熾烈を極めるシーズンへと突入していくこととなっていくのである。